横ですわ。あ、こうめっちゃいます。ちょうど真横ずっと飛んでます。一緒に何匹も。じゃあやってみます。よいしょよいしょよいしょ。もうすぐ夜明けですね。これでいきます。頑張ります。うるさぶ。釣れるんですか？何カツオが釣れるんですか？本カツオですよ。せんちゃん小鳥横。うん、横横、やっぱり横。右真横ですわ。あ、こうめっちゃいます。ちょうど真横ずっと飛んでます。一緒に何匹も。はい、すごいスピードですね。もうどんどん向こう行ってます。鳥がめっちゃ浮いてます。鳥が群がってます。
まさに漁ですねこれ。すごいっすねこれ。おお、やばいっすね。すごいぜって感じですね。もうあー、もうなんか釣りとは全然感覚違いますね。もう引っ張り上げてまいみたいな感じで。感覚で言ったらな、かかってんのかなと思うぐらい感じない。ああ、そうなんですね。なんかああもう楽しむというよりもほんまに漁ですね。すげえ。いや、こんなでかいの釣れるのはちょっとあれですね、予想外です。あ、そうなんですか。すげえ。かなりテンション上がってない。ああ、もうすごい釣れましたよね。すごいですね。ああ。もうカツオこの辺いっぱい回ってるんですか。ああ、そんな感じですか。なんかソーダガツオとかは釣ったことありますけど、こんなん釣ったことないですわ。そうですね、光ってますね。僕ちょっと一本丸々でいただいてもいいですか。僕帰ってさばきますわ。はいはい。ああ、そうですね。動画見て動画見て、はい。で自分で動画上げます。はい。その包丁がないですよね。ナイフ。これもともとナイフですか。へえ。いや、もうなんかナイフっぽい、なんかもう脇差しみたいな感じですね。どっちかっていうと美術館の時に使う。ああ、そうそう、彫刻刀的なね。はい。いや、身がむちゃくちゃ綺麗ですよ、やっぱり。釣りたてやもん。ああれがまたあ、こうやったらめくれるんですね。いや、こいやいやいや、こっちこそわがまま聞いていただいて、本最後にこんなん出てきたら何も言えませんやん。当。いやー貴重な体験できたらよかった。いやね。あんな日頃できひんわ。ほんとね。1月の3日で鮭乗せてあったやつはあれ結構かかってましたよね。ね。8匹とか9匹とかそんな感じじゃないですか。あ、そうなんですね。袋広げて。身パンパンですね。バナナ。いや、これ絶対うまいっすわ。何やっぱりあれ？藁でわらで油なんやけど、わらなんかないもん。藁こうできて。豆腐って焼いた